エンジンがこう着火するときに、左右のこう上に上がらないように、それからガスの仕掛けが、左右の吹き上がりを変える、そういうものを作って、ついてないエンジンにつけてる。固体ブースターにギンバル機能を持たせないっていうのは、一つのコストダウンのアイデアでして、ブースターはブースターとして、出力だけ出してる機能をして、ブースターにの、まず一つに違いはない。あと、昨日の試験では150